7月6日に降る雨に名前があるのご存知ですか？今日もよく降るな。この雨、戦車って言うんだよ。戦長？はいはい。絶対分かってないでしょ。もう七夕の前の日に降る雨のことなの。彦星が明日織姫に会うために吉祥を笑う雨だと言われているんです。デートの前の戦車か。今も変わんないな。ちなみに七夕当日に降る雨は催涙雨と呼ばれ、二人が合図に流す涙だとも言われています。切ないね。短冊に明日晴れますようにって書いとこ。六武さん、いいとこあんじゃん。あなたは七夕にどんな願いを託しますか？